私の好きな動物は猫です。猫は小さくて静かな動物です。猫はよく寝ますが、遊ぶのも好きです。私の家にも一匹猫が住んでいます。この猫の名前はミミです。ミミは白くて目が大きいです。ミミと言ってから、この猫は私の近くに行って、いろいろなことで探しています。ミミは私の一番いい友達です。私は毎日ミミと一緒に旅行するためにいろいろなところへ行きます。